本日はお忙しいところお時間をいただき、誠にありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。こんにちは、山田さん。どうぞお座りください。お会いできて嬉しいです。先生のお子さんは何歳ぐらいなのですか？上の子が小学校5年生で、下の子が幼稚園年長です。また、標準治療薬との比較で5%の有意差が確認されており、その効果が証明されています。さらに1日1回の経口投与という患者さんの負担が少ない、投与方法も大きな利点となっています。